時の国の大時計は真夜中の鐘を鳴らし子供の夢は覚めない悪夢となりましたムーンベアキングの号令一家ドラゴンは飛び立ちます風雲級を告げる第六章も大詰めでございますそして物語は続きます 空を自在に駆け巡る竜は、暴脈な独裁者に逆らう者たちを空から攻撃する任務についていました。さらに、神秘的な力を持つ竜は、毎晩地球へ飛び、眠っている子どもの魂をさらう役目も担っていました。そう、我らが空太郎もドラゴン将軍に魂を奪われた被害者の一人だったのです。そして今。 龍はいまだかつてないほど多くの魂を奪い去ろうとしていましたドラゴン将軍は地球へ通じる天空の扉を開き子供たちから魂を抜き取ってしまいましたドラゴン早くその魂を持ってこいなんて途方もない量の魂だい。 ムーンベアキングが食べ尽くしたらとんでもないことになっちまう月だけじゃなく宇宙の支敗戦でもなるつもりかい魔人よこのままじゃ手遅れになっちまうよだろう。早く早く食べるんだよドラゴン将軍は大量の子供の魂を抱え頭上を飛び去っていきました 助けたミスター・ピンクの背中にまたがるとピカリナと共にドラゴン将軍を追いましたそしてどうにか追いつくことに成功したのです行くぞうん立ち込める空を黒の城へ向かってドラゴン将軍がまっしぐらに駆け抜けていきますその竜の背を空太郎を乗せたミスター・ピンクがかすめ飛んでいきました とは言ってお金なならないことがある私は月の女神の代理人にして時の国の王道系の番人夢の時間の管理人つまりは学級の戸なのだ今こうして君を乗せて飛んでいるのはあくまで非常時の緊急措置でもうや,やっと4時間なったであ,っあのまま話し続けられててお金もあからなドラゴンの背びれを飛び越えてミスター・ピンクはさっそうと飛んでいきます<ー>矢のように放たれる稲妻を避けライオンの放電網をかいくぐ ゆれんおく竜の背を駆け上がり雲の上へミスター・ピンクは羽もちぎれんばかりに羽ばたきました一体何が彼を駆り立てるのかムーンベアキングに王ード系の針として利用された怒りかはたまた 強い責任感からか単なる成る行きに決まっている私は王道系の管理人であって被害に対する責任は追いかねる使用者による責任だなぜな乱れ落ちる落雷にも負けず <laughs> ミスター・ピンクは己の罪を償うために飛び続けたのです捜索するな悪質な鉄道だ ドラゴン将軍は、数多くの子供の魂をその身にまとわりつかせ、ムーンベアキングのもとへと、月の空を駆け抜けていきました。なんということだ、カリバスの勇者よ私のヘッドを使って何をしようというのだこれでは私が二人ではないかおなるほど私は君を憎みっていたのかもしれないよろしいさっさく参ろうではないか何勝手に納得しとんのや 心ゆくまま存分に議論ができる議論を始めようまずは私のジェントルマンマイロンタイムズことの略称 GMT 通称ミスターピンチのヘッドを使ってまで私と議論したいという君に敬意を表そうではないかそして私もまた自分自身との議論の機会を得られる大変喜ばしく思う自分と議論するという自己との対話自分自答によるドラゴン将軍は 数多くの子供の魂をその身にまとわりつかせムーンベアキングの元へと月の空を駆け抜けていきました急ぐやハヨセント世界中の子供の魂が壊れてまうでこれが精一杯というのがわからんのか私の体は早く飛ぶようにはできてはいないああやるぞできるや<ー>ミスターピンクの体内で 唐辛子のカ子サイシンがホットに燃焼をしていましたーハートをキックする強烈な刺激でミスター・ピンクは何度も加速を続けました「死ぬ」「死んでしまう」「つむじ風に巻き上げられた先はラインでしたフトゥタロウはゴーグを切り裂いて進みます <music> 大時計の影響か ドラゴン将軍の力かはたまた天変地異か地平線の彼方に連なる火山が次々と噴火し火山弾が上空から激しく降り注ぎましたスピードを上げ地球を飛び越え空太郎は火山噴火を切り抜けました切り抜けたのは私だ雨を降り雷を避け空太郎は嵐の空を抜けていきます とにかく雲を抜けるんや目標もなく進むなど全くもって信じがたい行動だわし雲をつかむような話ではないか念のために言っておくが

なんか聞く の口から吐き出される火の玉を避け刃のような鱗をかいてくり雲の上で英雄は戦い続けました左から来るで <laughs> <laughs> ちまちま面倒 大道をカリバスで切り裂き、空太郎はドラゴンを追いかけました 頼まれた大事なしのぎがあるけどこいつを城まで運んだら遊んじゃうけまっとあの体引きずり下ろしたら ドラゴンの巻き起こす雷雲を一気に切り裂き空太郎は天空を駆け抜けましたこん空はわしの島じゃ旅の門の風下には立てんのおマの次は直接炎を請け負ったの生活のっつやで なめたまねしくされやっていましまなくなるくっせやコンソラワシのしじゃ旅のもんのカザシはニてんのンの次は直接炎にきよったん なやつやで <laughs> あいつくもえてったら子供のしゃしこなくなるだろごっそや <laughs> <laughs> スタジオに入ってくるの一つや二つ覚悟のおちじゃ

雷をと決着をつけるためにこのままドラゴンどこまで飛ぶでやー近づけすぎたどこ,こ,こは逃げがらへん上へ逃げげ場上や 逃げつけ追いかけてきたね。<noise> どうすんと言ったら食うだろう。<noise> まだじゃ。わしゃ。まだ終わっちゃ。

親父から預かったムーンソンじゃわせん,んこれで踊どれのぼケも地球もおしまいじゃ超魔たんなんやねんな散々好きかってやるよってうちの我慢ももう限界やでク太タロあんたは月きのヒーローなんやであたならできる 悪しき龍を滅ぼし子供たちの魂を解放しましたクータローモンストンや結構でかいで、ね、きっとあと一つで完成や残りはモンキーのやつやから楽勝やどどういうことやのドラゴンは倒したんやであとは。 の間の問題。ム <laughs> ンベアキングはかつてないほどの力を手に入れつつありましたそんな空太郎が苦労してドラゴンを倒したのにまだやまだ諦めんのは早いでまだうちらには月の女神班がおるムーンストーンを元に戻したらきっと女神班が復活するこしたらあんなくばこうなんて言いてもうたろう 落ち込んでる場合やないでくれたろう最後のムーンストーンをモンキーから取り戻すんやそうだよ手紙が復活するんだだから早く集めるんだよそれでも勝つのは難しいんじゃないかにゃムーンストーンを集めたらクータロは家に返した方がいいにゃ何言ってんだいバカなこと言うんじゃないよクータローは最後の希望なんだよあたしのね 何をするんだよお話お話ダたらあルくか！俺の邪魔をするのももう終わりだ奪<ー>いまい<ー> <laughs> これは大変なことになったにゃ…ドラゴン・将軍を倒しムーンストーンを残り一つまで集めた空太郎 しかし、空太郎を陰から支えていた魔女は囚らわれ、ムーンベアキングは、多くの魂を犠牲に凶悪な力を手に入れつつありました。